高崎産業技術専門校のスキルアップセミナーって知ってる？スキルアップセミナー？社会人向けに開催しているセミナーだよ。資格試験対策のためのコース、新入社員向けの基礎を学ぶコース、仕事のスキルアップのためのコースなど、いろいろなコースがあるよ。三技専ってものづくりの職業訓練校だよね。自分は事務職だからな。パソコンスキルや簿記の知識を身につけるコースもあるよ。詳しくは高崎産業技術専門校のホームページを見てね。